アコシュミネトラジ。はい、皆さんこんばんは。いかがお過ごしでしょうか。今夜もこの時間がやってまいりました。アコシュミネトラジ DJ 増本です。気温もですね、ずいぶん下がってきて過ごしやすい日々が続いてるわけなんですけども、夜になると若干寒いというぐらいですけど、昼間はなんかこういい感じの気温になってきましたね。こうなると美味しいもの、食欲の秋というものがやってくるわけでございますが、DJ はですね、今ちょっとお腹の調子、胃の調子がずっとここのところ悪くてですね、なかなか食べれてないんですけども、まあこの機会に、ダイエットになってちょうどいいのかなとか思ってるんですけど、実はこれがですね、まあ食べるものもよく噛まないで食べるというのもあったんですけども、ウクレレ弾く時の姿勢が悪かったみたいなんですね。それを直すと調子が良くなってきてるんですよ。ということで、まあとりあえずアコシュミネトラジ、今夜もスタートです。茅ヶ崎 FM。はい、改めましてこんばんは、 BJ 増本です。はい、ウクレレを弾くときにですね、ちょっとこう猫背気味になるところがあるんですね。こうウクレレを抱えて、まあこう背中が丸まる感じですよ。そうするとこう胃を圧迫してるのか、こうね、猫背みたいな感じでウクレレを抱えるイメージしてくださいね。胃をぐーっと押さえ込んでる感じで、胃が苦しかったんではないかなというぐらい。それが分かったのがですね、ここ2日間ほど、ウクレレを弾く機会があんまりないぐらいちょっと忙しかったんですが、そのウクレレを弾かないと胃が治ってきたんですね。はい。で、あれ？と思って、ずっとあれ、このところ苦しんでたのは何だったんだろうと思って、またウクレレを弾いたらですね、また痛くなってきたんですよ。あれ？と思ってよくよく考えてみたら、こう猫背になってるなと思って背筋を伸ばして弾いてみたんです。すると胃のあたりがスーッといい感じに、なんかこう、なんていうんですかね、今まで詰まってたものがヒュッと解き放たれたのごとく、まあ胃のところにこう血が溜まってたのか、こう血流がよくなくなってたんでしょうね。そのこうよく溜まった感じの血がファーッと全身に巡ったような感じのイメージですよ。で、すっきりしたんですね。まあ、すっきりしたからといって、ここで唐揚げとかに行ってしまうとやばいということになりますので、まあ、今まで大体そうだったんですよ。お腹痛くなってもちょっと良くなってくると唐揚げ食べたり、とんかつ、カツ丼、まあ、カツカレーなど、胃に悪いもの、これは、食べたくなってくるんですけども、で、今までは、そういうの食べても胃は回復してたんですけど、今回なかなか回復せずにですね、まあでも回復しないけど、いつも通りちょっと良くなると、スナック菓子を食べてみたりとか、揚げ物を食べてみて、また痛くなって、一日はうどんにする。でも次の日良くなってきたから、またなんか脂っこいもの食べて、また痛くなるの繰り返しだったんですけども、はい、ここのところ、なんとなくそれで乗り切れそうな気がするんですけど、あまり乗り切れてしまうと、先ほど言いましたように、食欲の秋に入りますから、これ危険ですから、このままですね、胃が悪いままのふりをしてですね、自分に言い聞かせて、こう体に優しいもの、脂っこくないものを食べて、ちょっと体重を落とすのもいいかな、健康のためにですね、なんていう風に思っております。まあ、そうすることによって、まあこう歩くのも楽になる、階段登るのも楽になればいいじゃないですか。はい、まあそういう風な感じで健康の秋にしていこうかなと思ってる BJ です。はい、それでは本日1曲目いきましょう。ここのとこ1曲目に聞いていただいてます、バッハのカンタータ、今夜もどうぞ。Thank you.
が先 FM。 はい、本日の夕方にアップいたしました、 YouTube で上がってます BJ のウクレレ講座、こちらの方でですねレビューをいたしました。エルビスから新しく出ましたヒロ 1S というソプラノウクレレですね。これトップが短板なんですよ。はい。で、まあ今までエルビスのっていうウクレレっていうと全部が、後半のウクレレだったんですけども、今回ちょっと高級なタイプとしまして、上級機種ですね。それのヒロ 1S、S ですのでソプラノウクレレですね。まあ言うなれば U100S、エルビスの U100S を、少しグレードを上げたような感じですね。はい。ストップが短板で。で、サイドバックは合板なんですけども。で、カラーがですね、いい感じの、クリスタル仕上げということで、グロスなんですね。こう、テカテカと、こう、ツヤがある感じの、すごく綺麗な塗装がされてます。で、またそこでもこだわりがいっぱいありましてですね、ボディの角を落としたり、あとはネックの裏側はサテンフィニッシュにして、汗でも滑らないように、このグロスフィニッシュっていうのは汗かくと滑ったりするんですよね。ですのでネックの裏までキラキラ光ってるグロスの状態だと滑るんですけども、そこら辺はですね滑らないように、マッドな仕上げになっておりまして、で、エルビスのいいところ、またこれ BJ が一番好きなとこなんですけども、12フレットまでしかフレットがないんです。ソプラノウクレレで12フレット以上ですね、ボディの方にぐーっと、最近のウクレレは全部サウンドホールのあたりまで、フレットがあるんですけども、ソプラノウクレレってそこら辺まであんまり使わないんですよね。で、使わないのにそこまであると爪がこうストロークで減ったりとか、あとはピッキングした時にカチカチ当たってこう抵抗になってうまく弾けなかったりするんですよね。その辺最近のウクレレは全部12フレット以上あるので、なんとか12フレットまでにしてほしいなって言ったところに、エルビスは12フレットです。はい、これ非常にいいんですよね。で、実はその動画を編集してる間に、もう撮影して編集してる間ですよ。その間にそのウクレレをブラックナイロン弦の弦に交換したんですね。はい。そのブラックナイロン弦の音がまた非常にいいんです。それは近日中にまた YouTube でアップしますので、お楽しみに。で飼ってますメダカなんですけども、親がですね2匹ほど星になってしまいました。残念ながら亡くなってしまったんですけども、まあ、メダカというのは1年ぐらい寿命が1年ぐらいとも言われてまして、まあ飼育下では2年、いる場合もあるなんていう感じなんですけども、まあ、一番最初から、飼ってた2匹なのかな。まあ
どれがどれか分かんないで7匹親がいるんですね。そのうちの2匹亡くなったんですけども、一番最初に古くから飼ってた2匹と新たに5匹の、追加をして7匹になったので、最初の2匹なのかも分かんないんですけども、残念ながら亡くなってしまって、で水質が悪くなったりすると一気に亡くなる、死んでしまうみたいなんですけども、その2匹だけだったので水質が急に急激に変化して悪くなって亡くなったわけではないようですね。他の子供とか、お母さんお父さんは無事に、今も元気にしてるのでよかったんですけどね。で今朝ですね、見てみると、BJ のうちで生まれた子供の方なんですけども、もうだいぶ大きくなってるんですけど、卵を持ってたんですよ。今日で9月が最後ということで、明日から10月になるわけなんですけども、10月に予定しておりましたウクレレキャンプ、残念ながら中止になってしまいました。で、来年度もですね、この今までの状態ではなかなか難しいということで、ちょっとですね、趣向を変えましてウクレレキャンプ、別の形で開催したいなと思ってます。で、その、下見にですね、10月に入ってからちょっと行ってこようと思うんですけども、なんとかこの皆さんと集まれるウクレレキャンプが来年ですね開催できればなということで、はい、ちょっといろいろと今考えてるところなんですね。はい、ぜひお楽しみにしていていただければと思います。なんとかこの今のご時世に合ったようなウクレレキャンプ、開催できればいいなと思ってます。はい、ということで今夜は以上です。また来週お目にかかりたいと思います。それではおやすみなさい。さようなら。FM